セルゲームは誰でも参加自由なんだろう。参加させてもらうぜ。俺たちもな。なんだっけ。意欲に。ゲームの参加も見つめる。ダルク。こんな時に現れた。なんじゃこのメタルコブラというのは。なんで来るのが何人もいるんじゃ。やだ。アンドロイドなんだ。あの穴はワードボールだ。君と地球をつなぐサボテンのようなもの。メタルキューラーはこことは違う地球がセルゲームの会場に乗り込んできているようだ。メタルキューラーを食い止めてください。このままじゃ死にます。ワンクス、あなたの家庭に行きなさい。ワンクス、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 ワンクス。自分から地獄に飛び込んでくる。これだけの数のメタルキューラーを相手に勝てると思っているのか。そっちだと俺が何の作戦も立てずに突っ込んできたと思ってるのか。何？俺の母さんは天才科学者だね。俺の趣味も機械知識だ。ビッグデテッターの中枢コンピューターに自滅プログラムを仕掛けてきた。もうすぐお前たちが
全員消え去る運命だ。なんだと貴様。さあメタルクーラーが動きを止めるまでこいつらを食い止めますよ。これでここは一安心です。みんなのところへ戻ってもらえますか。どうした、貴様の力はそんな程度じゃないだろう。死の木から蘇ったことで私はさらにパワーアップしてるよ。よし、気でも思い上がりで死んでしまったお父さんの肩に乗って嬉しいんだ。僕は全て殺したかったと思っていた。セルの力は怖くなってパワーアップしている。パワーアップセルを倒してくれ。キャンプ
どうした、貴様の力はそんな程度じゃないだろう。どうやら助かったようだな、俺たちは。おかえりなさい。今回はびっくりしたの、クーラがあんなに大量に押し寄せてくるとは。しかしトランクスのおかげでなんとかなってよかったわい。ええ、まさかトランクスがあそこであんな起点を聞かせるとはね。いや、時の海王神様、そのつもりで俺を行かせたんですよね。ええ、そうよ、決まってるじゃない。じっと。何よその目は。なんとかなったからいいじゃない。やれやれ、お前さんも苦労しとるの。なんじゃ。孫悟飯、やっぱり生きていたか。今度は逃がしはしないよ。こちらもフルパワーを出して殺す。ああ、あなたでしたか。この巻物ですか。これは俺の過ごした時代の歴史です。17号と18号にみんな殺されてしまって、唯一生き残ったゴハンさんも。母さんがタイムマシンを作らなければ俺も、そして地球は今頃。歴史を変える機会を作るのはあまり褒められたことではないがの。はい。ま、今さら言っても作ってしまったもんはしょうがないが。まさか、この歴史にまで。すぐに向かいましょう。トランクス。はい。あなた、分かっているわよね。
はい。では、お願いします。18号以外にですね。戦国の息子。宇宙人。リッタリージョン。ねえ、俺が食い止める。早く逃げるんだ。任務の邪魔をするのだ。ありがたいよ。まだこんなに強い戦士が残っていたなんて。そんなはずがない。そんな戦士だったのか。もっと早く気づいていたはずだ。あのように願った人なら、あなた方が何者か。何者だ。なる進化のため、いただく、その機能。さて、ミラだ。貴様はやっと実力では、ミラを倒すのが無理だぞ。しかも、16号と戦って傷ついておる。よくな2人かかりでも感じればなくと。強すぎる。すぐ楽にしてやる。どうした？貴様の力はそんな程度じゃないだろう。なぜ倒せない？いくら三人がかりとはいえ、俺の方が力は上のはず。なのに、ゴハンさんは殺させないぞ。トランクス、君は未来から来たんだよな。ブルマさんのタイムマシンが完成したんだな。立派になったな、トランクス。はい。そうだ、こうしちゃいられない。17号と18号が町を襲ってるんだ。そうだった。そしてこの後ゴアンさんは。ゴアンさん、俺も一緒に戦います。今なら
今の俺ならもう足手まといにはなりません。何言ってるのよ。絶対そんなことしちゃダメよトランクス。ここでゴハン君を助けてしまったらあなたが歴史を変えてしまうことになるのよ。それでも俺はトランクス。お願いトランクスを止めて。トランクス、何か俺に隠していないか。それは大人になった君が無事だってことは未来は大丈夫なんだな。ならこの戦いにもきっと意味はある。それで十分だ。そんな嫌です。ゴハンさん、トランクスにもいい仲間ができたみたいだな。こいつのこと任せていいかい。会えて嬉しかったよトランクス。ゴハンさん、ご苦労じゃったな。ちょっとあの子には二の重い歴史だったわね。迂闊だったわ。にしても本当に飛び出していっちゃうなんて、これで本当に歴史を変えるようなことをしていたらもう一度修正に行くことになってたわよ。そんなの余計辛いに決まってるのに。助かったわ、ありがとう。トランクスは少し休ませる方がいいじゃろう。巻物のチェックはわしらでやっておこう。しばらくあなた一人に負担をかけてしまうけど頼むわね。